中国の不動産業界は低迷しており、高騰する住宅価格と大量の未完成物件が多くの購入者を尻込みさせています。不動産業界の崩壊は多くの関連企業に深刻な影響を及ぼし、生き残りの瀬戸際に立たされています。さらに、業界全体で解雇や失業が広がっています。ブルームバーグの報道によると、2023年末までの3年間で、不動産業界の低迷により、仕事を失った人の数は50万人に達し、この中には建設やマーケティングが含まれていません。かつて中国の大手不動産デベロッパーである、万華で働いていた蘇さんは、市場が好調だった時期、自分の年収は25万ドルを超えていたが、不動産市場が崩壊すると、すぐに仕事を失い、70回の面接を経て、ようやく一つの仕事を見つけた。この業界には未来がなく、見捨てられた、と述べました。もう一人の不動産業界のベテランである張さんは、碧桂園で約10億元のマンションを販売し、約 8.3 万ドルの年収を得ていたことを振り返りました。今では、その良い日々は過去のものとなり、彼女は現在、生活費を賄うために、ソーシャルメディアで健康食品を販売せざるを得ません。それでも生活は苦しく、彼女は、今までは月に3000元使っていましたが、これからは2000元、さらには1000元に減らして、なんとか生き延びたいと嘆いています。一部のアナリストは、これから500万人の失業や、収入減少のリスクをもたらす可能性があると考えています。テレビ局の電波ジャック、これは普通に考えればただの犯罪です。でもそれを超えてまでも皆さんに何か真相を伝えたいという熱い心を持った人たちの映画です。きっと皆さんにも何か感じるところ、この映画を見終わった後に何か心が温かくなるようなことがあるかと思います。ぜひご覧いただければと思います。